マッスル君がオフ会開こうとしてるって。何やそれ。マッスル君とかも、マッスル君オフ会開催決定、これか。300再生しかされてないよ、もマッスル君です。ツイッターの方で一部の人たちにはもうちょっと告知したんだけど、お待たせしました。なんとお待ちかね、マッスル君オフ会を開催することに決定いたしました。ついにですよ、皆さん、マッスル君オフ会。詳しい場所はメールするんで、ツイッターに DM ください。で、日付は、一応7月の9日土曜日を検討しております。マッスル、今回のオフ会4は、月9日でも終わってるやん。今日やんけ。てか4日前にオフ会開催決定とかアホやろこいつ。男性も女性も両方 OK、 男性も女性も両方 OK やって。バンバン参加してください。ただ、その全員参もうちょっと後で聞くわ。ちょっと俺バレエ集中したいからちょっと待って。加できるってわけじゃなくて、必ずちょっとメールで審査したいんで、やっぱメりマールスでルくん審ってア査しンチたい。が多いから、アンチがね、ファンのふりしてアンチ来るがファ可ン能の性もふありるしんて。で、もう他にどうだったなんやんろ。で、だからね、ちょっとメールでね、ちょっと簡単な審査だけマッスルお君願いし鍵まあかす。んやんけ。で、写真は必ず送って。しかもマッスル君新しいアカウント作ったんだけど鍵あかやしさ、フォロワー3人しかおらんねんけど。誰が来んのだよこれ。写真で審査って何なの。マッスル君ツイッター鍵あかやで。コメント欄になんか身長155センチ以下しか入店できないなんてそんな店あるんですかとか書かれてんけど、どういうこと？ちゃんと聞かな分からへんな。どういうこと？ 155 センチ以下しか入店できない店って何なの？マスル君のオフ会ちょっと聞こうよ。てください。なんでかっていうと、その会った時にやっぱ顔確認できないと分かんないじゃん、お互いに。だから、必ずその応募する人は顔写真を、顔マ写サル真君ね。に送ってください。で、一応場所はもう決まってるんだけど、そこのお店っていうのがかなり小さいお店で、ちょっと変わったちっちゃいお店なのね。だから、身長制限があるのよ、変わったちっちゃいお店で身長制限がある。実は入るのに。で、なんかこれはちょっとね、がっかりなんだけど、身長155センチ以下の人じゃないと入れないお店なのに。どんな店やだで。から160マスルセ君ンじゃチ以上の人は、155センチ以下なんちょっや。と、却下になっちゃうんですけど、外人やん。だから155センマスチル以下君じゃの、男性女性、155。ぜひ参加してくださいね。はい、身で、長参加費 150？ は、やば。1人5000円です。はい、マッスル君オフ会に参加したいよって人は1人5000円。1人5000円で、食費はまた別に、もち食ろんみ費んはなで別。平等に割り勘なんで、せっかくなんだからマッスル君にプレゼント渡したいよって人いると思うんで、やっぱりね、そのプレゼント、これ動画見てもらったらなんかマッスル君の目が若干見えてんねんけど、これサングラスの横から。見つけまするよ。ただ、本当に高価なものじゃなくていいんだけど、もう155センチ以下イコールもう女性しかほぼ来れないみたいなもんやん、これ。やっぱり3000円と遠回かしに女5000性円の限プレ定ゼしンんねやトこだれ。と、それファンに悪いなと思って、俺は全然いいの、3000円5000円でも本当何でもいいんだけど、やっぱりファンの人が、せっかくマサル君っていう、ね、アンチが多いマサル君の少ないファンの人じゃないですもうアか、ンチすらおらそんんくななっ人をてやっぱ大事にしたいんで、その気持ちっていうのはやっぱ絶対あると思うんですよ。俺だってもし本当に好きな人、好きな YouTuber とかと会うんだったら、3000円5000円のプレゼントなんか渡したくないなって正直思うのね。だから、3000円5000円プレのゼプレンゼトントの金額の最低ラインを一応決めとこうか普通なやとろ思っ別にて、5000円とか本当決めた5000円くのないもんんだとけか渡ど、さんやろ普通。3000円5000円じゃね、ちょっとファンの人にも失礼だし悪いなと思ったんで、もしマサル君にプレゼント渡したいよって人いれば、2 2万円万以上円以入金してあ上げれば OK です。プレゼントはた2だ、万プレ円ゼン以ト上はやっ渡してて、ないっやてけいくそいいやろやう、こいつ。そういう人は本当にファンなのかどうかも疑わしいけど、まあいいですよ、別にプレゼント渡したくないんであれば、手ぶらで来ても全然問題ありません。ファンから5000円とちゃんとね、その参加費食費とを食給事し代て。をちゃんと払っまあてい食ただ事けるん代であはれ別にば、普通やけどな、オフ会から言っプレたゼら。ントなくてあ、もこういけたな。いいです、もう気持ちだけで、ね。ただ、何としてもマスル君にプレゼント渡したいっていう人も絶対いると思うんで、そういう人はやっぱりプレゼント、気持ちとしてね、やっぱ失礼のないように、2失万礼の円内ぐらい容は、とか言われてこいつ。いや、ケクスやん。あんまり高いのはね、いらない。本当にね、5万円とか10万円のものもらうと逆に悪いし、なんか、それがね、いくらファンでも、ちょっとさすがにね、それはちょっとやりすぎかなと思うんで、やりすぎそかなんと。なプレゼント、高いプレゼント受け取えるのげに、つない小じやっきぱやん。2万円、2万円から3万円ぐらいまでかな。まあ、4万円とかでも全然いいし、まあ、4プレステ5か、プレステ5の、
本体が5万円ぐらいだから、それでも別にいいかな。まあ、気持ち5万円から10万円あかんってのに、プレステ5がいい。どういうことやねん。よろしく。プレステ5今7万以上するやろ。みんなでオフ会盛り上げましょうね。マッスルマッスル。終わってるな、こいつ。オフ会0人狙って、その0人やなって、ツイッターのフォロワー3人やったら。税金払えてんのかって。こいつもあれやろ、ダイリンと一緒でその障害者施設で働いてんのやろ。第二のシャム狙いって。外事でしょうね、普通に。ガチの外事でしょ、これは。本来ならおちょくってあかんレベルでしょ、完全に。なろうと思ってなるもんじゃね、確かに。これを計算してやってるんだったら、まあすごいなと思うけどさ。まあでも、数字が追いついてないよな、もう。マスル君はもう動画で扱わんって言っちゃったからな。こんなもう絞りかすみたいなの扱ってもしゃあないもんな。マスル君で俺動画一応8本作ってあげてんねんで。優しすぎやろ、マジで。めちゃくちゃ優しいよね、本当に。めちゃくちゃ売名に協力してあげてんのに。アホやからな、あいつ。